あなたを書きましょう。ありがとうございます。さあ始まりました、泰造のあなたを書きましょう。ゲストちゃんは芸人アーティストの泰造です。ペペーお願いします。すいません、いきなり間違ってしまいまして、はい、こんな感じで進めていきたいと思います。この番組では、普段夢や幸せをテーマに絵を描いている僕が芸人さんをゲストに迎えてトークをしていき、そこで湧き出たイメージを絵にしてこの番組内に一つの作品として完成させるという内容でございます。今日は大阪万博にあるラブ&ピースアートギャラリーからお届けしております。なんとですね、今これ個展中なんですね。このね、これニューヨーク屋敷版画展っていうね、ニューヨークの屋敷くんがやってる版画展のところで、収録をしたいと思います。ちなみにですね、これはですね、見取り図の森山くんみたいです。はい、日にちもね、1月22日から2月15日までやっておりますので、ぜひ皆さん見に来てください。こちらもお願いします。はい、ということで前回は金属バットが出てくれて作品を完成させました。金属バットのゲストの回はまだ配信中です。 YouTube のこの動画の概要欄、読めた概要欄または僕の Twitter のプロフィールにリンクを載せています。ぜひそちらも見てください。お願いします。落ち着いていきたいと思います。それでは第2回のゲストを紹介したいと思います。吉本新喜劇のスッチーです。どうぞ。どうもスッチーです。よろしくお願いします。すいません、スッチーありがとうございます。大丈夫ですか、この番組は。はい、ちょっと圧迫しておりますね。すごいですよね。はい、第1回の金属バット、はい、こうめちゃめちゃボケてくんのに、はいはい、ずっとスルーしてたんでしょ。あ、スルーしてました。よく知ってますね。聞きました、なんか噂で、はい、ね、ずっと絵描いてた。そうですね、もうね、向こうボケて、うん、僕もツッコミできないんで、うん、それに対して普通に乗っかかってずっとね、そのずっと一歩ツープで。あ、そう、はい、ほんで、ね、前回は金属バットと泰造兄さんだけやったんですね。はいはい、今回からもう別に MC 立ててるんですよね。そう、MC も早速ね、立てております、ね。はい、ありがとうございます。すごいことですね、はい、第2回からそんなことになるんですか。もう太鼓あかんと、ね、ということで、一応ね、この番組ですね、はあ、放送技術学院っていう、はい、講師やってるんですよ。はい、すいません、こんなようできますね。それは A のですか。いや、一応芸人の。いや、あかんでしょ、それ。あかんですね、今やってないんでね。はい。僕は、はい、放送芸術学院の卒業生ですから。あ、そうです、そうなんですね。はい、だからその後輩たちの人たちが今回ね、はい、スタッフとして参加してくれてるんですよ。本当ね、芸人さんとかね、アーティストを目指す方もいれば、うん、こうやってね、いろいろ支えてくれる裏方を目指す方もたくさんいますからね。そうなんですよ。はい、すごい大きくなってますね、学校がね。いや、めっちゃすごいですね。はい、どんどん大きくなっていきます。あれでしょ、去年までは、今回はね、ちょっとコロナでイベントできなかったんですけど、うん、はい、スッチーさんもあれですよ、いろいろ放送芸術学院の生徒さんたちとイベントやってるんでしょ。そうですよ、入学式に出させていただいたりとか。はい、大阪城ホールでやるんですよ。えマジで。はい、入学式とか卒業式ね。そっちの時代はどうやったんですか。僕らの時代はね、もう正直覚えてないぐらい。覚えてないですか。どこでやったん、ちっちゃい居酒屋でやったんちゃいますか。そんぐらいの規模やったん、最初は。いや、ちゃんとやったと思うんですけど、こんな大阪城ホールでやるほどの大規模なもんではなかったです。あ、そうですか。うん、ということは今大きくなってるんですね、この学校が。すごいですよ、やっぱ生徒さんの数も増えてきましたし、はい、それはもちろんね、すごいね、かなり有名な講師の方々も、そうですね、ね、はい、いらっしゃる中、そうです、こんな僕が一番クズの話ですよね、はい、これやろう、これでいいですか、びっくりしました、今、はいはい、この野郎、こんな響くんですか、ね、あ、そうですね、ちっちゃい場所なんで、これ、ギャラリー、ちっちゃいと怒られるわ、まあ、まあまあ大きいなんですけどね、はい、はい、すいません、はい、ということで、今回ですね、はい、僕一人ではちょっと頼らないということで、そうですね、司会をやってもらうのが、はい、僕の教え子のガモー君です、うん、紹介お願いします。放送技術学院専門学校総合タレントコース、ガモー達樹です。今日は泰造さん、スッチーさん、そしてスチコさんの知られざる一面とかを探っていけたらなと思います。よろしくお願いします。お願いします。すごい、お願いします。ねえ、空気抵抗を考えたマウスシールで
鳥ですよね、横から見たら、うん、鳥みたいな、うん、近未来のマスクさせてちょっとバックが白で分かりにくいですけど、はい、すごい流線形ですよね。そうですね、いいですね、それね、うん、素晴らしいやつを出して、はい、あんまり曇らへんのちゃいます。そうです、曇らないですね、うん、すごい、すごいです。はい、はい、こういうあのワンボックが進行してくれますね、はい、あの安心してます。はい、よろしくお願いします、はい、お願いします、お願いします。はい、ということであれですね、いろいろちょっと僕、うん、書いていきたいと思います。そうですね、はい、はい、途中まで実は書いてるんですよ。あ、そうなんですか。スッチをね、はい、はい、僕説明しました、僕の絵の説明私で、うん、してないですね。あ、すいません、バンブルの説明しました。あ、やりました。あ、僕記憶喪失になるので大丈夫ですか。これすいません、終わるんですかこれ舞台の合間なんでね。あ、すいません、もう時間が来たらもう強制的に僕どこ行きますか。あ、ちょっと無駄事ください、はい、すいません、本当に。はい、はい、すいません、はい、これ途中まで描いてる絵です、はい、スッチを。これね、これ周りはね、一応スッチの芸風を描いてるんですよ。あ、芸風、あ、一番上これスチコさんですよね。はい、スチコさんで、はい、スチコさん、下がスチコさん、スチ、あ、スチコさん、はい、スチコさんって、はい、スチコ、スチ、スチさん、スチコさん、スチコさんです、はい、スチコさん、はい、はい、ほんで、この船があるんですけど、はい、船はあのスッチの、まあ、座長なんで、座長の船です。ほうほう。で、座長の 船にあの松浦君、ギターの、あ、松浦慎也、はい、はい、あと吉田君、吉田とかドリル、はい、ドリルの乳首ドリルね、はい、ほんで乗ってます、はい、ほんでネタをしながらその船はどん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 幸せな方向にも行っていってます。ほんでこの乳首ドリルでいろんな限界の壁をあのドリルが穴を開けてます。で、穴を開けたところから光が漏れて、はい、幸せになっていくっていう、ほうほう、光が差し込んでってことですね。そう、差し込んで、はい、はい、っていう、漏れてどうすんねんって感じです。すいません、はい、ということなんで、この真ん中には素のスッチを書こうかなと思ってます。あ、なるほど、はい、ありがとうございます。ということで今からいろいろ質問していきたいと思いますので、はい、スッチお願いしますね。でも今までにもね、太蔵兄さんにはね、あの絵は2回ほどプレゼントしていただいて、あ、そうなんですか。合計で言ったら3枚や。あ、今回3枚目ですね。いやいやいや、一番最初にね、飲みに連れてってもらったことがあって、あああああ、で、絵描いてきてんって、ちっちゃい白い紙に、あの色はついてないんですけど、ああ描いてくれたのをプレゼントしていただいて、ああ、でまだ座長にもなってない時ですよ。ああ、はいんで、はいはい、で、座長になったら僕絵プレゼントするからねって言って、ああ今はこれやけど、ああ、はい、あ、そっからスタート。そうですよ。あ、その1枚目覚えてない、なんか覚えてないですか。それも家にあります。え、撮ってくれてんの。撮ってます、撮ってます。え、ありがたい。ほんで、うん、その後ね、歌ネタを撮った時に、あ、優勝してね、うん、僕と松浦に1枚ずつ、はい、あ、それ覚えてます。絵をいただいて、はいはい、羊かなんかいる。羊ですね、はい、はい、で、座長になってしばらくしたら、ごめんな、遅なって言って、そうそうそう、ちゃんと約束の絵をいただいて。そうです、あの、はい、最近ですよね、渡したね。いや、最近でも結構もう2、3年前になりますよ。書いたのが座長になった時なんで、はい、結構前に書いたんですよ。あ、なるほどなるほど。でも会うことがないから、はい、ずっとこうその絵を保管してて、はい、で、2年前にやっと渡せた、はい、それトイレに飾ってます。え、ありがとうございます、はい、トイレいいんですよ。トイレいいんですか。トイレってね、自分の空間でしょ、はい、見れるんですよ、こうやって。はい、だから、トイレは正解と思います。飾ってもなんですか、今の。ああ、なんかこう、運気が変わるとか、ああ、風水的なこと言おうかな。ああ、自分の空間やから見れるでしょ。ああ、それは目に入りますよ。ああ、すいません。ああ、何なんですか。ああ、何なんですか、この人。あお、すいません、大丈夫、ほんまに。ああ、大丈夫です。行きましょう。はい、行きましょう。ということで、いただいて、はい、はい、いいですか。ちょっとね、あ、そこに僕の数を書いてくれると。はいはいはい、スッチいろいろ質問していいですか。はい、お願いします。はい、ね、スチさんの、はい、そのスチさんの、申し訳ないです、スチさんの、はい、太蔵さんと最初の出会いっていつ頃になるんですか。最初の出会いで言うと、でも新喜劇入る前から、はい、やっぱりどっかではお会いしてますよね。あ、当てますね、はい、ね、はい、僕も漫才してたので NGK 出番とかもらった時とか、うん、その僕ら一応若手はトップバッターなんで、はい、新喜劇ってトリの漫才の方を見られてから新喜劇始まるんですけど、たまに新喜劇がトップの時あるんですよ、はい、で僕ら漫才のトップはその新喜劇終わるの待ってて、そう、もう舞台袖を見てる時あるんですけど、そういう時にもしかしたら何回か新喜劇に太蔵さんが入られてる時ですね。はい、
合ってますね。合ってますけど、お話僕したことないと思います。いや、したことないですね。ないですよね。で、新劇入って初めて。初めて。はい。はい。すごくなんか、腰の低い先輩やなっていう印象が。いやいやいや、優しい。優しい感じでしたね。そうなんですね。で、ほんま一遍飲みに行こう言って誘っていただいて、はい。中崎町でしたよね。中崎町です、はい、結構真面目な話になりました、ね、真面目な話しましたね。で、その時にスッチ夢あんのって言ったら、夢あります、座長になりたいですって言って、もうほんまに新喜劇でちょっとこう熱くしたいんですって言ってて、ほんだらそれやったらもうええ格好はってその熱さに感動して、うん、はい、ほんでタクシーで帰ったんですけど、それまあタクシー代で僕あのもうお釣りいらんからって渡したら、言わんでええやん、それ何なん、それ何なん、その僕出したんですよみたいなエピソード。いや、その後がすごいんです。その後ですか、その後お釣りを持ってきて、うん、その次の日、うん、はい、ほんでこれ後輩たちと後輩あのコーヒー飲んでいいですかって一応確認取って、はあ、あの太郎さんからおごりやって言って、はあ、やってくれたのすごく。そうなん、言いました。あ、やりました、やりました。あ、だからそれは、うん、お釣り多分結構あったと思うんですよ。はい、だからお兄さんに返すんだけど、そのお兄さんがいいよって言って、あまりにも言うのも失礼やから、はい、じゃあほんならこれで後輩たちと喫茶店行ってみたいな。そうです。で、太蔵兄さんからということで、そうです、という。それですよね。だってもうすごいじゃん、社会人としては完璧じゃないですか。いや、大体みんな芸人するんちゃいますか。あ、する。はい。あ、すいません、はい、どんな中で生きてきたんだ。いや、わかるでしょ。僕は分からないですよ。僕めっちゃされとったらわかるでしょ。え、昔ね、はい、そのロケとかで、あ、むちゃくちゃ体張ったロケとかしてはったのは分かりますけど、だからディレクターとかにボロカス言われたりとか。あ、そうなんですか。だからどっちかいうとこうゴミ扱いされて育ったところで、テレビ業界がまだむちゃくちゃやった頃ですね。そうそうそう、はい、してた時代に僕は育ったんで、はいはい、だから、まあ、悪い部分はあったけど、時代でもあったんですよね。そうです、あの頃ってね。そうです、面白かったし、はい、はい、今はいろいろ規制がありすぎてね、だからあの時代は暑かった時代なんです、うん、そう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 、ええような悪いようなというか、はい、今がいいのかな、どっちなんでしょうね。あれですか、やっぱり今座長としてやってるのと、はい、まあちょっと話戻しますけど、はい、昔普通の座員やった時の気持ちと変わりました、うん、やっぱり。それはね、やっぱり自分の場面だけでよかったんですよね、昔は。はいはいはい、はい、だから自分の与えられたシーン、はい、これなんとか受けたろみたいな、はいはい、なんやったらちょっとアホやったから周りのことを考えずにここだけぐらいの、うん、自分さえ受ければ、ね、あ、自分の傷跡爪跡残そうみたいな感覚でしたけど、うん、うん、やっぱ座長になってからやっぱ全体ミントアカンからオープニング受けてるか滑ってるかとか、全体の流れでここいらんなとか、あ、この人ちょっと使い方ミスったんかな、だからこれ足そうかとか、やっぱ全体をミントダメなので。なるほど。それもちろん全然違いますね。これは何ですか、座長になってそれ やったろうっていうあったんですか、そういう気持ち、なんかみんなまとめたろうっていう、まとめたろうというか、うん、やっぱ入った時に思ったのは、うん、どうせなら座長になりたいなって、そこはもう何でしょうね、若気の至りと言いますか、アホやったら思いますよ、何もようわからんと、座長の大変さとかも知らずに入ってすぐに僕座長になるんですとか、なんかラジオとか呼んでもらっても僕ね座長になるんですよ、見とってくださいみたいなこと言ってたんで、多分周りの人から見たこいつ何言うてんねんって思われてたと思いますよ。なるほど、うん、そのまあキャラクタースチコっていうのは座長になって、スチコね、ええ加減覚えてくださいスチコです。スチコは、はい、座長までできたキャラクターなのか、その前からやってました。今若手リーダー集っていうのがあるんですけど、はいはいはい、今で言うと清水健二さん、はいはい、で吉田豊君、はい、諸見里大輔君、信濃武雄君、この4人がリーダーとされてるんですけど、やってます、はいはい、まあ、言ったら一周任されて座長ではないんですけどお話を作るっていうのがあるんですけど、はい、そういうのも僕も経験してるんですけど、あ、その時に、はい、なんかいろいろやってる中で、はい、うん、そのスチコもやってましたね。あ、なんか子供役みたいなのもいっぺんやってましたよ。あ、スー太郎言って、えー、うん、そのキャラクター、そう、深夜毎日放送さんでね、はいはい、4回ぐらい放送していただいて、えー、はい、
その時に何するんがええんかなー言ってすち子じゃないかなー言ってそのスー太郎で行ったんですけど、はいはい、すち子でよかったなそうなんや、いろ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 やりましたね。それはあのどっちか言うとそのすっちーがボケにくいのか、なんか恥ずかしいのか。いや、あのちょっと素が恥ずかしいっていうのもありましたけど、やっぱりちょっとその印象残ることせんとっていうのがあったんでしょうね。あ、なるほど。うん。だから普段のスッチって結構真面目じゃないですか。基本真面目ですよね。ちょっと暗いっていうか。なんでそんなこと言うの？そういうのは僕が言うもんなんですよ。ごめんなさい。僕ってね、結構暗いですよって言うのは分かるけど。結構暗いって言って。で、結構真面目やから。基本はね、穏やかですよ、静かですよ。ね。はい。なんかあんまりこう目立つわけな、ね、なんか自分から、わー、まあ、楽屋ではね、基本意識して若手とは喋るようにしてますけど、はい、うん、なんやろ、一日黙ってても大丈夫なんだ。ああ、なるほど。はい。はい。ねえ。スッチは普段はもう、おとなしい。昔から。基本はそうですね。基本は穏やかな人やと思います。え、いつからこう芸人を目指そうと思ったの？芸人になりたいなって思ったのは二十歳超えてからですね。なんか誰かの影響あります？なんかいや、結局ね、なんやろ、なりたいものがなかったというか。あ、なりたいもの、うん、なりたいものが、まあ、高校生の頃はバイクのレーサーになりたいとか、で、その、まあ、レーサー無理やなと思って、うん、あ、それともなんかそれに関わることしたいな、メカニックとか、はいはいはい、で、自動車整備の専門学校行って、で、結果そこでバイク屋さんではなくて車のディーラーに就職して。あ、それで車って好きなの？そう、で、車のディーラーもすぐ辞めちゃって、うん、で、ガソリンスタンドで働いて、そう、ほんで、86トレノ言うてね、はいはい、言うたら、イニシャル D っていうのが、はい、ご存知ですか？いや、ちょっと、分からないですか？まあ、多分見てる方結構知ってる人多いと思うんですけど、あ、86トレノっていうね、車を真っ青に塗って、で、もう車高も落としてとか、そんなんもしたりしてたんですけども、そこでもうガソリンスタンド正社員になるかみたいな話とかも所長からいただいて、で、どうしようって、その、いや、このままでええんかなみたいな、何にも俺今まで努力してへんし、何かを目指したこともないしって思ってて、たまたま NSC のドキュメント番組を見て、それ何期ぐらいのやつですか？それ何期ぐらいやろ、何期ぐらいやろ、僕らぐらいの世代ですか？僕よりもちょっと11期でしょ。11期ぐらいですか？僕13期受けてるんですよ。あ、ほんだら、だから11期か12期ぐらいやと思いますわ、そのドキュメンタリー見て、ほんで、こんなんしたいわ思って、で、一人で NSC の出して、あ、願書、そう、ほんで面接受けて落ちてみたいな。え、落ちて？落ちるんやんって。え、初めて知った、落ちた人。なんでなんかなって今分析すると、ちょっとミリタリーの服流行ってた時期が、はい、まあ毎大体来るじゃないですか、はいはい、何年かごとにそういう時って、はいはい、で、多分僕ダサいから、はい、上も下もミリタリーの感じもうただの軍服やみたいなんで行ったんや、はい、ほんでもしかしたら、あ、ちょっと偏った思想ございますねっていう感じに映ったのか、わかんないですよ、わかんないですけど、はい、そこなんかなっていうので。あ、そうなんや、それで、それで落ちるかな、そんなんで。いや、わかんないです。ちょっと怖い思われたのかな。まあまあ、なんかわけわからんこと喋ってたかもしれないですしね、その面接で緊張して、かといってその気をてらったことをやったとかいうわけでもないんですよ。周り見てたら、そのハガキ半分燃やしてるやつとか、いや、その場でじゃないですよ。そんなボケを持ってきたりとか、面接で周り結構おったんですけど、そんなことも別にしてない、あ、そうなんで、はい、お兄さん書いてくださいね。あ、これ終わらないですよ。今書いてます、大丈夫です、はい、今ね、ちょっと絵の具を出してます。絵の具を出してるんですね、はい、すいません、ちょっと。そう、だからきっかけっていうのは誰々に憧れてとか、その衝撃的ななんかがガーンあったわけでもなく、はい、なんかしたいな
で、やっぱ大阪、関西に住んでたら、その芸人さんのなんやろ、憧れランキングみたいなって結構高いじゃないですか。高い、高いです、はい。で、もちろん僕らの世代ってダウンタウンさんが、ほんまダウンタウンさん。もう4時ですよ、だから東京行ってみたいな時やから、はい、やっぱり常にこう、どのチャンネルを回しても芸人さん、吉本の芸人さん出てることが多かったから、うん、なんかやりたいっていう時に、やっぱり一番に、で、その NSC のドキュメントで、あ、やりたいってなったんやと思う。そうなんや、はい、でもダウンタウンさんやっぱすごかったよね。いやーもうそらもうみんな見てましたからね。僕ね四国やからわからないんですよ。あ、そうなんですか。4時ですよだから見たことなくて、へ、逆にこっち来てびっくりされたりとか、知らんのみたいな、はあ、うんって言われて、で、誰目指してんの、寛平さんですって言ったら、うん、笑われてなんで笑われて、それはそれで笑ったやつ失礼やん。いやその当時なんかベタっていうのがなんか、うん、おしゃれじゃない。いや確かにね、うん、僕もその頃に新喜劇に入ろうなんてもうこれっぽっちも思ってなかったんですよ、はい、うん、だからやっぱり今そのいざ新喜劇に入ってみて、はいはい、その新喜劇のそのベタの凄さもやっぱ分かったし、あーね、うん、あとはその新喜劇なんかって思ってた若い世代、僕らがそう思った世代の子らにちゃんとおもろいもん見せたいなっていうのも今ありますね、うん、なるほど、うん、新喜劇ってベタなだけやろ、うん、なんか古いんやろって思われたくないっていうのが、だからやっぱその辺なんか小籔さんなんかすごく意識してはるから、すごくとんがったこともしはるし、その新喜劇の昔からの大事なところもちゃんと残してやってはるから、そうですね、すごくお手本になるというか、はい、うん、そうなんです。ちょっと待って、水取ってくる。水、それ何、絵の具、え、あ、絵の具なんですよ。飲むんかな思って、絵の具、喉乾いたかって一瞬思ったんですよ。いやいや、でも喋ってないからね。はい、そうなんです。スッチばかり喋ってもありがとうございます。はい、あ、そういうことなんや。まあ、きっかけはそんな感じですね。うん、はい、で、まあ、漫才解散して、で、新喜劇という、うん、はい、そういう流れです。僕ね、振り返ると、うん、振り返ると、その、うん、何やろ、そんなめちゃめちゃ下積み時代が長かったか言うたらそうでもないんですよね。あ、結構それオーディションは最初2丁目劇場のワチャライブジュニアのところ1年2年ぐらいで全然端にも棒にも引っかからなかったですけど、はいはい、ある程度してからはなんとなくガーッとこう気ぃついたら、あ、割と早めにちゃんとお金もろってたなって。あ、なるほど、うん、ほんだらそらにバイトをたくさんした記憶も、そう、割と早めにバイトは卒業できてるんですよ。へえー、うん、だからでもずっとやっとったでしょ、その漫才で。そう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 、 で周りがすごいやっぱり人気者が多かったから、はい、いや俺らも全然やわって思ってたけど、うん、今振り返って見てみると、あ、それなりにテレビのレギュラーもあったし、あ、ラジオもやらせてもらってたし、うん、当時の給料を考えたら、あ、ちゃんと持ってたな。あ、なるほど、うん、でもやっぱりそのうわ全然俺あかんわっていうのがやっぱりすごいあって。あ、なんでなんすか、その順調やのになんで。いやでもやっぱりその当時のベース吉本とかからどんだけ、はい、人気者出てるか、どんだけ M1 チャンピオン出てるかって。あ、なるほど、うん、あ、もっとやらんとやばいなっていうか、でもそう思えてよかったなと思って。それはなんでなんすか。なんやろ、変に俺らいけてるわと思ってダラダラやってたら、うん、多分今頃とんでもないことになってると思うんですよ。食べられへんし、あ、なるほど、もう仕事もないし、努力もせんやのし。だからある意味その周りにすごい人がいっぱいおって、うん、そのやばいなっても思わせてくれたし、あの漫才はもう無理やって諦めるきっかけを作ってくれはったし、うん、だからその今ちゃんと新喜劇に入ってもう漫才はもう無理やなってちゃんと諦めれて、あ、あ、そうなんすね。そう、だからなんか変にあのままやっとったらもしかしたらこんなんなれたんちゃうんとか一切思わないですね、うん、あ、そうなんや、うん、あの時点でちゃんと諦めて、うん、次に迎えてよかったなって。なるほど、え、どっちかと僕から言いました。ええ僕から言うたんですよ。なんか僕から見たらなんか相方さんがねって思うでしょ、うん、結構これ聞かれたんですけど、いや僕が急に言うたからすごい申し訳ないなっていうのもありますけどね。今ね、田村の、そうですそうです、そうね、焼肉屋すごい頑張ってやってますもんね。はい、社員として、はい、はい、スッチーからやった。そうですそうです。その時レギュラーあったんじゃないですか。ありましたね。え、それもそれこそ、本若テレビ今出させていただいてるんですけど、コンビでレギュラーでやらせてもらってたんですけど、そこもちょっとすいませんっていうのがあって、やめて、はい、
それはなんかその後も解散してこの世界辞めようと思ったんですか。この世界僕はいろいろ選択肢はあったんですけど、まあ、ピン芸人もあったし、まあ、ピン芸人か新喜劇とかどこかな。漫才はもうなかったです。あ、もうね、この相方を見つけてっていうのもやっぱりその幼馴染やったっていうので、へいろいろ頑張れたっていうのもあったんで。あ、そうなんですか。そこはもう考えてなかったんで。ほんだ結構性格的にはまあまあ喋るやん。ガモー君が一個も出てけえ。ごめんなさい。でガモー君の質問いきましょう。ほんだらね、もういいです。ガモー君どうしたらええんかなみたいな顔してたわ。ごめんなさい。やっぱり二人の話が一番聞きたいと思うので皆さん、いいですか。はい、いいですよ。そのガモー君もね、何のためにそのね、はい、すいません、空気抵抗を考えたらチームをつけてるか分からへん。ちょっと質問のね、学生から、はい、来てるので。あ、そういうのいいですね。放送芸術学院、工芸の生徒さんから。はい、一つ目、何でしょう。新喜劇に入って一番良かったこと、うん、一番良かったこと、これからね、お笑いを目指す皆さん、やっぱりコントやろうとか、漫才やろうとかっていう人もいますけども、新喜劇も夢があります。結構ええ車買いました。あ、はい、やっぱ車好きやから。ですから、皆さんまず一番に新喜劇のもんを叩いていただいて結構ですよ。その別に漫才をやってやめてから入るみたいな、そんな流れもありますけど、小籔さんも僕もそうですけど、そうじゃなくてもう俺はおもろいんだ、新喜劇に行こうでも全然大丈夫なんで来てください。頑張ったらちゃんとお金も儲けれます。なるほど、はい、あと安定はしてますよ。本当にすごい安定してるんですよ。そうなんですね。NGK ナンバーグランド花月の1週間出番もらおう思ったら、漫才師やったらどれだけ頑張らなあかんか。1週間出番ってなかなかもらえないんですよ。新喜劇は1回今回の話入った、仕事決まったってなったら1週間ですから。1週間丸々、はい、たとえ1000円でも20回公演やったら2万円ですよ。朝結構安定は。そうなんや。そうですよ。漫才劇場の子たちとかでもその出番、その1ヶ月で20回ってなかなか違う、うん、それはもう 数がね。そうじゃあその M1 とかなんかでバーンとこう、その次の年になったら給料100倍になってましたわっていうのは新喜劇はないですけど、うん、ちゃんと出番さえ入ればある程度安定はします。なるほど、はい、だからそういう安定も持ちながらちゃんとその新喜劇の中で攻めたボケとかもいろいろ試してコンコンと上行けば、ちゃんと、上までおっという生活ができます。なるほど、ありがとうございます、はい、そしてこれにちょっとつながってるんですけれども、はい、新喜劇に入りたいなと思ってる学生がいてるみたいで、うん、あ、いるんですか。どんどん入ってください。学生のうちに新喜劇に入るにあたって何かしといた方がいいものとか、しといた経験しとくべきものとか。まあ別にそのね、新喜劇の勉強なんて結局入って舞台出ていろんな人と絡んでってなったら全然わからんことばっかりになるんで、はい、結局今その例えば新喜劇の V を見たとて、うん、見るとやるのとでは大違いなんで、うん、だから学生のうちにいろんな経験というか、その変にこれをお笑いにつなげようとかじゃなくて、いろんな経験をしといた方がその後そのネタを作るときに全くあまりね経験がない子よりかはいろんな発想が浮かぶじゃないですか。なんか引っかかりがこうあるみたいな。そうそうそう、だからいろんなこと経験しとくべきやと思いますね、うん、アルバイトでもいいですし、うんうん、アルバイトもなんかあこんなんちょっと変わってるバイトやってみようかなでもいいし、はい、うん、なんかそのこういう範囲を広めて、うん、あこういう仕事の人だってこういう話し方すんねやとか、うん、こういう癖あんねやとか、そんなん見るもよし、うん、だからなんかいろいろ経験して厚みを持って入ってきてもった方が、うん、何か経験してたとか。そう。なるほど、うん、それでスッチーさんは何か経験しててよかったなとかっていうのは。経験しててよかった、まあ整備士とかガソリンスタンドとかそういうのもそうやし、あとはちょっとエロいこともね、先輩とコミュニケーション取る、あとそれでなんか先輩に笑ってもらう、まあこんなこいつおもろいなみたいな、その入り口取っかかりなんでもいいじゃないですか、うんうん、だから自分の経験したことでおもろい話できたら先輩がこいつおもろいでって思ってくれたりとか、コーナーとかでもちょっと絡んでくれたりとかっていうので、うん、だから今までの経験全部役に立ってます。
言ってるんですよね。たらそのキャラクターとか先ほどもあったし、すちこさんであったり、すちこさんであったり、すちこさんであったり、なんでみんなすちこさんって珍しいな。大概みんなすちこさんってストレートに言ってくれるよ。やっぱ太蔵さんのちょっと横に、あ、そうなるほどね。ったと思う、うん、離れた方がええと思う。ごめんなさい。すちこさんであったり、先ほどのすーたろうとか、うん、そういうキャラクターも今までの経験でこんな人おったなとか。まあそうですね、すちこさんに関しては吉本にもともとおった社員さんのモノマネから始まってあのキャラなんですけど、今のすちこさんのしゃべるスピードとかトーンとかとはもう最初は全然違って、もっとゆっくりやったし、うん、その人のマネから入ってなんか変な人やったんでマネしてて、でお芝居の中でやっぱり自分だけすごいテンポ遅いと崩すのである程度早く喋るようになったりとかで今になりました。もともとは変わった人、この人変やなっていう人を真似しててなりました。でやっていく、そうそうキャラを経験から作っていくんです、うん、そうですね。だからいろんなそのキャラやる人っていてると思うんですけど、やっぱりどっかで元となる人っておると思うんですよね。それが身近におった人とか、なんかで見た人、なんかテレビで見た人とかでもいいし、あとはもうそこからおりそうやなってこう作っていく人もおるやろうけど、何にもゼロのとこはないと思うので、うん、まあ、何かいろいろ経験したりとか、そういう、うん、なんかこの人面白いなっていうのを見といたりとか、うん、それもその時見といたりっていう感覚はないよね。あ、そうそうですね、うん、だからなんか勉強のためにこうやって探してもあんまりそんな人には当たらないというか見つからないので、はい、うん、だから普段から普通にバーッと楽しくしてて、あ、この人変やなとか、うん、なんか飲みに行ったら、うん、まあ普段の喋りはこうなっちゃうんですよ。もっとなんか低くて、はい、スッチってもうほんま真面目で、はい、僕との前でビッグシャンがほんま熱い、もう熱さだけっていうか、熱さだけでない、うん、いや、そんなだから絵描きたくなったんですよ。あ、逆に熱さで、はい、初めて行った時に、まあ、やっぱりちゃんと真剣には考えてますよ。うん、で、はい、で、なんかこうなりたい理想のダチョウも言ってくれてましたもんね。あ、そのどんな人なの？ね、こうなりたらダメですけど、はい、今までダメない、あ、今までのダチョウは一人が主役で、はい、それに主役の人を、うん、周りがこう持ち上げるみたいな、うん、あったけど、スッチーは、いや、僕は違いますと、うん、僕は全体が上がりたいっていう話を、うん、してて、うん、だから早く僕はその若手たちと一緒に上がりたいっていう話をね、永遠とねしてたの。永遠と、はい、で僕ね嬉しくなって、なんかだから、うん、自分のギャグ作るよりかは、うん、誰かと一緒にとか、うん、なんか全体で作りたいっていうのはやっぱり意識はしましたね。だから僕がなんかスッチを見た時に、なんか一緒にコンビとして出るでしょ。なんかヤクザの役とか、はい、なんかいろんな役でも、はい、誰かと組み合わせのギャグするじゃないですか、はい、別にスッチーだけがボケるんじゃなくて、はい、それはちょっとね他の方とは違うなと思って。そうですね、うん、だから松浦とかもいろいろネタ作ったし、うん、まあそれこそ吉田と一緒に最初初舞台は吉田豊と刑事役で出て、はい、なんかしたんですけど、めちゃめちゃ滑ったことあるんですよ。あ、そうなんですね、はい、そう、だからいろんな人といろいろやりたいなっていうのがありましたね。だから太蔵さんと出るときってほんまやりにくかった。ああ、うん、あ、そうそう、僕はね、もうだって決まってたから。ああ、そうです、ペロペロとか、うん、うわーって。でもそういう人はそういう人でええと思うと、うん、ただ自分はあそこまでガーンとそこばっかりのキャラでは無理やから、うん、うん、太蔵さんってもうそのものじゃないですか、はいはい、僕無理やり作ってるものやから。ああ、うん、そんなんて分かるから、お客さん。あ、なるほどね、うん、だからなんかどっちか言うたらそのいろいろネタ作って、うんうん、こいつとやるときはこんなんみたいな。それってやっぱり普段の私生活からそうなるんですか。その友達とかもなんか立てるっていうか、なんか自分をあんまりね自分の意見バンバンは言わないですね。ああ、うん、そう、どっちか言ったら。それはちっちゃい頃からですか。ちっちゃい頃から、控えめ。それなんでかあったんですか、そうなった性格っていうか。次男やから。あ、でも次男の人って結構なんかね、長男さんがしっかりして、まあ、好き勝手はやるんですよ。だから結果そのみんなちゃんとした仕事って、うん、まあ、これがちゃんとしてないみたいじゃないですけど、はいはい、兄貴は消防で働いてるし、弟は医者なんですよ、
ああで両方カチッとしてるじゃないですか、はいはい、でどっちか言ったら僕はふわふわしてたから、ああ大学行こうとも思わんかったし、はいはいはい、うん、だ専門職でみたいな、ああでそんなタイプで自由にはしてたけど、うん、でもなんやろう、一応人の、まあ、顔色伺うじゃないですけど、うんうん、あんまり自分で決めるタイプじゃなかったですね。自分でこれやんねんって言った時に、うん、ほんまやりたくなかったどうしようとか、あどこ行くってなった時に、はい、行きたいとこここってあっても、うん、まず人の聞いてまうとか、あ、うん、でもそうそうそう、元々ボケでしょ、スッチは。そうですね、ボケですね。で例えば吉田とかネタ一緒にやるじゃないですか、うん、あの松浦とか、はい、でも松浦の方が、まあ、印象つくじゃないですか、結構どっちか言ったら松浦とやってる時はツッコミなんですよ、うん、ああそっか、うん、なるほど。だいろんなことできて楽しいですよ。だから新喜劇入ったら今までって一人からしかツッコまれなかったことがいろんな人にツッコミしてもらえるじゃないですか。はい、うん、で時にはその自分がツッコんだりとかできるから、はいはい、うん、だからいろんなことできるっていうのがまあ魅力というかね。はいはいはい、うん、今はもう漫才やってる時よりも今のが楽しいですか？そうですね、やっぱ漫才って大変やなと思って、あ止まれないじゃないですか、はいはいはい、始まったら、はいはい、まあ若手やったら5分、まあ普通にやってきたら10分、はい、15分、はいはい、20分になるでしょ、はいはい、2人だけですよ、ね、そで、パッと止まってもたらもう終わりやし、はいはい、新喜劇って、うん、誰かが助けてくれるじゃないですか。あ、助けてくれますね、はい、ほんまにもうセリフ飛んで真っ白になってても次に誰かが持ってってくれるというか、うん、うん、だから例えば、うん、そこでね、うん、あの僕、まあ、昔僕どっちかというと目立ったろってやったんですけど、はい、そういう人はあまり苦手な、いや目立ったろはありますよ僕も、 あるけど、うん、その全部自分っていうよりかはなんか言うた後にこの人もボケてほしいなとか、はいはい、うん、全部総取りは、うん、なんかすちこさんの話やってるとそういう風に見られがちなんですけど、うん、横見てもうたら結構いろんな人ボケるようには、そうですね、はい、僕もたまに見させてもらうんですけど、はい、全体まとまってますよね。いやすごいな。あ、そうですか。はい、そんなん分かるんですか。あ、分からないです、すみません、ね、僕の感覚で分かるんでしょ。はい、ペペロー言ってペペロー、はい、言って、はい、ね、はい、変ななんか鳴るおもちゃ持ってきて、はい、やってましたね。やってましたよね。もう捨てましたからね。もう捨てたんですか。読み捨てられました。こんな小道具で笑いとったらあかんって言われました。捨てられました。思った以上に太蔵さん喋るわ。まあこれでいいんでしょうけど、ごめんなさい、うん、だからあれっていう時のためのガモー君やから、そう、はい、だからガモー君もでも今日迎えるにあたっていろいろやってね、準備はしてくれてると思うので、ちょっとだけ太蔵さんあの黙ってもらって、あ、いいわかりました。すいません。ガモ君理想の形なんですよ今、はい、本来の絵描きながら、すいません、うん、いいんですけどちょっとあまりにもガモー君のコーナー行こう。はい、わかりました。ガモー君お願いします。はい、先ほどこの新規入られてから、うん、もう座長になるんやっていう、うん、おっしゃられてたんですけど、はい、もう今はもう座長になられて、はい、もう結構経たれてるじゃないですか。14年とか、だから6年、7年、8年目なんだ。もう7年かになりますよね。今7年今そうです、7年目とか、ね、7年目やね、はい、そうよね、はい、いるんですけども、はい、この座長に7年経たれて、はい、特にこれからどうなりたいのかとか、これからね、いやだから要はそのいつまでもやるもんじゃないじゃないですか。だからいつまでもずっとおったらそれが何やろ、新喜劇ってマンネリの良さもあるけどあかん方向にも行くやろうし、うん、だからまあまあ自分ではそのやりながらそのマンネリにならんようにとかも思いつつやってるけど、どっかでやっぱり次の世代に変わっていかなきゃからやっぱり次の世代がある程度育つようなこととかを考えななとか、うん、いろいろやってて思いますね。だから最近自分のセリフめっちゃ減ってきたね。あ、うん、逆にみんなにセリフを渡して、そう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 、お話全体でとか。でもたまにはもうすちこめちゃめちゃずっとやるみたいな回もやりたいなとか、うん、ちょっといろんなことはしときたいなというか、言うてもその多分限りがあると思うので、うん、できる期間って、うん、だからいずれはもう
今一緒にやってる若手座員とか、そうですね、方とかがこう座長になれるように、うん、今やってる子がなるのがいいのか、それとももう、うん、来年再来年ぐらいとかにパーンと入ってきた子がパパッとこう成長して、いろんなこう考えを、また新しい考えを持ってきて、その子らが次になるのか分かんないですけどね。だから今のリーダーの子らが何かをするのか、うん、リーダーさんが行くのがいいというか、うん、まあね、今一番4人の方がリーダーされてると思うんですけど、うん、まあ、それぞれの良さがあると思うんですけど、うん、まあ、誰がこうリーダーになるべきだとか、うん、座長さんになったらこの人やったら面白そうだなとか、うん、今のリーダーさん4人だけでもいいんですけど、うん、他にリーダーさんじゃない方でもない人でこの人座長になったらなんかちょっと面白そうだなとかっていう方いますか？オクレッショーとかなって、そうですね、どんな感じなんだよっていう確かに、うん、確かにどんな感じなんだよ、どんな感じなんだよっていうのを見たいよね。確かに見てみたいですね。意外と、うん、繊細な方なんで、そのわ、こんな真剣にできんねやみたいななるかもしれないですよ。でもご本人の、弟子っていうのは今の感じで、今と同じ、はい、って方で、うん、座長に、うん、あれですか、性格はやっぱりいい人がいいですか？それはそうでしょうね。その悪いやつは、例えば面白さと性格はどっち、はい、いやこれね、例えばね、はい、普通の漫才とかやったらもう面白さ10で人間性ゼロでも成立はすると思うんですよ、うんうん、まあその人は嫌われるかもしれんけど、はいはい、うん、そのお笑いの作品としてはそれでいいじゃないですか、はい、ただ神経劇って一人でやるもんじゃないので、はい、それやとちょっと具合が悪いので、はい、そこの割合は人柄の方がちょっと重要かも。あ、だまだまだできへん。ちょっと待って、これね、これでもねあれですよ、結構、あ、ほんまですか？そう、まだ早い方です、すいませんね。もう言うてる間に1時間経ちますよ。そうなんですよ、前もね、収録ね、金属バトル1時間半やったんですよ。うわ、すごいな。そうです、だから、はい、彼らがボケまくって、うん、僕がただ単にそのボケをつくまんと乗ってばっかりの1時間半やったむちゃくちゃ時刻やんか、それ、はい、そうなんですよ。じゃあちょっとね、ガモン君行きましょうか、はい、次の質問、すいません、太蔵さんちょっと頑張ってもらって、はい、はい、だ、先ほども話あった、その1ヶ月間の時にできなかったことをしたって言ったんですけど、はい、休みの日、新喜劇の出番がない日とか、うん、休みの日は何をされているのかなっていうのは、ぼーっとしたいのが一番。何もせず。何もせず。だからでもそれは劇場コロナで閉館になった時に、はい、もう腐るほどやったから、もう今はいいかな。今は。うん。でも理想は何やろ。朝起きて洗車場行って、はい、ふわー車あるって、うん。なんかコーヒーバーってで途中飯一人でファー食って戻ってきてなんか映画見てダラダラするのが好きいいですね、うん、そんな好きな方もやってこう、うん、まあでもやっぱり今は時間あったら、うん、コロナ収まったら家族届くかとかは思いますけどね。今ね、今はちょっとなんかね、もうほんま楽しくないでしょう今。何にしてても楽しないでしょ、うん、だって終わって仕事終わってみんなとちょっとご飯行こうかとかちょっと軽く飲みに行かへんとかもないやん、うん、それもあかんやん。もう今劇場終わってちょっと楽屋でぼーっとして出てきたら店全部閉まってるやんか、そう、真っ暗やん。だからもう楽しくなくてね、うん、うん、そう、だから早くもっと戻ってほしいですよね。はい、ということで出来上がりました。できました。はい、ありがとうございます。やったー、ありがとうございます。ありがとうございます。僕がありがとうございます。いや、何でもさ、もうね、ちょっと早めに喋ってくれたんで、いっぱい喋ってくれたんで、はい、書けました。ありがとうございます。すごい。では、作品が完成しました。イエーイ、ありがとうございます。はい、スッチがね、結構たくさん喋ってくれたんで、はい、結構早くできました。うわー、綺麗な青。あ、あの、だからね、アンケートで聞いたら、はい、青が好きって言ってたんで。そうですね、だから額を青にしてくれたんですね。はい、そうです、ね、水色も使いまして。なんで青好きだったんですか？これ聞いてなかったですね。僕ね、昔青い車に乗ってたんですよ。はい、そう言うたでしょ、86トレーの。あ、言ってました。はいはい、はい、当時ね、カロソニックスカイラインってね、めっちゃ流行ってたんですよ。おー、その、で、その
ブルーがめっちゃ綺麗なんで、それを、20万ぐらいかけて Z 塗装して、もともと白と黒の車を、はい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 、でその青がすごい好きで、はいはいはい、何やろ好きな色って言われた時に青っていうなったのはそこから、あ、そっからですか、はい、でまあ色をね青ベースにさせていただきました、はい、でタイトルがもう決めてまして、はい、みんなをスターにしていくリーダーっていうタイトルです。おみんなをスターにしていくリーダーといえばね、まあね、新喜劇からみんな今なんか特にね、はい、インバラちゃんとかもすごいでしょ。そうですね、インバラさなえちゃんとか品野武雄とかも出るようになったし、はいはいはい、もちろん森田真理子ちゃんとか、はいはい、まあ、あとあのバレエの松浦恵子ちゃんだったりとか、はいはいはい、結構ねみんな各々その新喜劇も出ながら、うん、それ以外のところでこう活躍する子が増えてきたので、はいはい、だからなんかそういう、まあ、そんな子らはもちろんみんな自分らの努力なんですけど、はいはいはい、なんか自分が座長の時になんかそういうことを新たに発見できて、うん、もっともっとそういう人らが増えていったらいいなという意味もあるので、僕の中で新喜劇やってる、だからそういうのも表現していただいてて、そうですね、そうなんですよ。だから、これが意味がですね、うん、みんながついていきたくなるリーダー、うん、みんなのいいところを引き出すのがうまいリーダー、あらで仕事をやりやすくしてくれるリーダー、うん、みんながあなたの幸せの船に乗って、めっちゃ理由あるね、はい、めっちゃ理由があるよ、ちょっと文章にしてるんですこれ。あ、そうなんですか、はい、一応ね、キャプションでつけますんで、はい、んで、まあ、みんながあなたの幸せの船に乗って幸せに向かっていますと、うん、みんなで幸せになろうよ、いつもありがとう、うん、リーダーっていう意味の絵です。いや、すごいありがたい、はい、ほんで、ね、心の中ね、ハートの中に書いたのは、はい、車で、一応車好きなんで、はい、車で人生の運転してるんですよ。ほう、ほんで、あっちこっちね、まあ、いろんなことあって迷路なんですね、道が、うん、で、いろんなことぶつかっていくことによって成長していくと。なるほどね。成長してでかくなって、まあリーダーとなって、うん、で、そのリーダーになって器がでかくなったんでね、うん、そこにみんな乗せて、うん、大きい船乗って向かってるっていう、うん、幸せに向かってる絵です。はい、あんま車でぶつからん方がいいんですよ。あ、はい、そうです。あれですよね、その人生という意味で、そうです、いろんなものにぶつかってこう成長していくということですね。そうです、はい、うん、で、下の方にはお子さんと、はい、奥さんも入ってます、ね、はい、はい、あ、いい船で、でのんびりしてたいって言ってたんで、はい、一応のんびりしてるスッチを書いてます。あ、はい、のんびりしながら、はい、風にふわふわしながら、うん、幸せに向かっていくっていう、はい、ほんとね、僕一生懸命やるとこは一生懸命で、うん、あとは基本ゆったりが好きなんですよ、はい、あ、だからそういうところもちょっと描いてくれて、はい、そうですね、はい、っていう意味の絵ですね、うん、はい、で周りはもう座員たちが笑顔でスッチについていってるって絵ですかね。あ、はい、なるほど、すいません、ね、細かくなりましてすいません、っていう感じです、スッチ、はい、ありがとうございます、ありがとう、こちらこそ、もう、はい、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、これはスッチと、あ、スッチに、はい、プレゼントしますので、ありがとうございます、はい、はい、また家にどこ飾ろうかな、いや、どこ飾りますこれ、どこ飾ろう、はい、でもトイレのも変えんのもなぁ、ちょっと考えました、玄関かな、玄関で、うん、はい、ありがとうございます、はい、今日ほんまありがとうございました、ありがとうございました。この番組を視聴していただいた皆様ありがとうございました。この動画のコメント欄に来てほしいゲストの方のリクエストだったり、うん、この動画の感想をお書きいただけると今後の動画の参考にさせていただきますので、ぜひ皆さんコメントよろしくお願いします、お願いします。では本日のゲストはスチンさんでした、ありがとうございました、ありがとうございました。はい、また来週あるかな、来週来週、はい、間違えました、はい。